さあ並んでおりますよ先頭でございます今日は。まっすぐ行って曲がったら超ダッシュしたら面白いですよ。ちょっとこれゴッシャゴッシャこの前みたいにお待たせいたしました。どうぞお取りくださいませ。主人ですね。主人だ。早速早息子がいますよ。早息子、はい、XSR900GP ですね。もうすでに人だかりができてますね、オープン直後から。さあこれはですね、まあ、これでももう皆さん割とチェック済みなんですかね。これ見てますか、はい、これほら見てください。テールカールは国内モデルは、オプションですよ、うん、はい、そんな感じになるイメージですね、はい、さあ今回のですねヤマハブースは、まずあそこがファサンサンズの、うん、世界観、そして、あれこれどっから入るんだ、ここからか、ええ10時40分まで開かないのここ騙されましたねさあダークサイドオブジャパンの世界観をですね持ったですね MT-09 ですねのスタンダードモデル、はい、ご覧ください。ついに来ましたね。これほら例の最近の押し色、うん、シアンホイールですね、はい、そして注目はフロントフェイスですね。ちょっと見てみましょうか。カタログよりは全然いいですね。でこれ真横からちょっと見てみましょう。ほら真横から見るとすごくですね、ペタンコですね、うん、これだけ簡単に言うとあのライトユニットをまあ、小さく作ってきている。でフロント見ると前モノアイだったでしょ、1個前が、うん、1個前してもこの前まで最新ですけどこれが XSR900GP とそっくりな2眼になってますね、うん、これであの多分ライトユニットのボディを小さくしてよりマスの集中感、だってこれメーターとほとんど変わらない位置ぐらい の距離感に来てますから、こういうところがですね、まあ、あのすごくですね運転性に関わるみたいなところがあるんですよね。そしてですねリア周りですね、去年だから中に入ることができましたということで言ってみましょう。まずここがですね YZF の世界観ですね、うん、こっち側ですね、はい、ここが YZF の世界観 で基本的に今回の展示で注目したいのはですね、小さいモデルから大きいモデルまで、要はエントリーから、まあトップモデルまで順番に並べてあるというところですね。さあ R7 のブーンでありますね。これ現物かっこいいですね、すごくすごい。どうですか、色が鮮やかですね。なかなかいいですね。この色味もなんか結構グレー薄いですね、思ったより、うん、パーツがついてるんですよね。そうですね、これアクラのマフラーが装着されてフェンダーレスついてますね、うん、そしてスライダーがあって、そしてケースカバー、うん、あ、GB レーシングって書いてありますね、うん、はい、Y ズギア最近乗ってますからね。あとこの、タンクパッドですね、うん、はい、さあどんどん行きましょう。さあそしてですね天然レン700、これ見てください、オプションかなりついてますね、うん、どうですかこのどこまででも行けそうな、果たしてどこに行くのかツーリングの先迷っちゃいそうな装備の数々、はい、かっこいいですね、はい、フレームスライダーがついていて、まあ、むしろフレームガードですね、はい、そして、左右にはですね、金属のボックスですね、はい、この辺もですねかなりうちでもこんな感じでよく作りましたよ、うん、ありましたもんね、はい、ありましたね、このメーターになってますね、はい、そうですね、うん、新しい、かっこいいですね、これね。そしてこの子ですね、はい、内見 GT ですね、これね、はい、これも今生産もうすぐ終わりじゃないですか、うん、これがもしじゃあ、全車追従のクルコンとか、うん、そういうものとかがついて出てきたら面白いですよね。よく似合いそうですしね、コニーリアにあるとちっちゃく見えますね。そうですね、全然そんなことねちゃんと怪物なんですけどさあそしてこれ注目モデルですよ、 XSR900GP のアクセサリー装着車ですね、うん、はい、よりですねおじさん泣かせのデザイン、これどうなんですかね、若い人には新鮮に見えるんでしょうねきっとね、うん、はい、まあ、若い人から見てもかっこいいと思いますけどね、っていうのはおじさんだからかな、まあ我々もこれでもリアル世代じゃないですからねそうですね、今多分これ60歳ぐらいの方じゃないですか、うん、そうですね、ど真ん中、まあ、50代か、ね、乗ってるおっちゃんは見てたじゃないですか、乗ってるおっちゃんは見てたって感じですね、すげえだろうって言われて、あ、そうなんですかってなってるやつですね。これでもやっぱこの色やられるんじゃないですか意外と、うん、ね、かっこいいですよねこれね、うん、この後付けのこのハンドガード、うん、
このカウルにビス止めで後付けになってるのと、そしてこのメインフレームのシルバー、この辺がですねやっぱちょっとこう泣かせるというかそれっぽいですね。そしてこの見えてますけどベータープですねこれね、はい、メッキかかってますね、綺麗ですね、まあ、腐食対策なんでしょうけど。そしてあのフレームのあそこの穴とかもね、これこういうところでゾワッときますよね、カウルを固定しているこの、まあ、パイプ、うん、と、そしてあのこのカウルステー久しぶりに見ましたけどねマニアが作ったんだなって感じがしますね、はい、XSR コーナーですね、はい、XSR コーナーですね。何ですかねこの色は。確かに、はい、なんかちょっとこう雰囲気違いますね、うん、そしてあれめっちゃ良くないですか色。これどういうことなんですか。これも XSR900 もしかして新色なのか。新色かっこいいですね。これかっこいいじゃないですか。ねえ、なんすかこれ。ステッチもかっこいい。あ、でもこれ900ですよね。じゃあ新色じゃないですよ。外装キットじゃないですか。どこか書いてないのかな。あ、なんかすげえ高級感ねえ、うん、つーかこれシートをいじるとかっこいいですね、うん、ちょっとやっちゃいましょうかうちでも勝手にステッチの色変えちゃいますか。そうですね。これでも市販予定車って書いてありますよ。あ、市販予定車なんですか。さあ、そしてですね、再び奈良くんのコーナーに持ってきましたね、うんうんうん、これ、900GP の、別カラーですね、はいはいはい、別カラーになってるんですけども、どうですかこれは。いやちょっと、なんかこの赤の方がいいですね。もうちょっと、はいはいはい、朱色っぽいじゃないですか、あっちが、はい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 、普通の方がこの赤の方がいいな。これ黒にしちゃいましたよ。あれもう色決めたんでしたっけ。七原さんは黒にちょっと黒展示してないし。でもこれ外装キットじゃないですか。そうですね、行っちゃう感じですか。行っちゃうとか言ってそれか塗っちゃう塗っちゃう黄色とか作っちゃう勝手にパッピーで塗ってもらおうかなそれもいいアイデアですね、はい、これだからやっぱライトのボディがちっちゃいんですねこれね。多分これ裏面が薄いんだと思うんですよねこのライト、うんうん、なので、まあ、そういうところでやっぱ今後の方向性というか感じますね。いくらするんですか。え、書いてないんですよそれが。予想いくらする。私の予想ですか。23万。23万。はい、今日いいの、はい、これで変身できるんだったら面白いですよね。あのタンクも変えなきゃいけないんで、はいはい、だから安く抑えて23かなっていうところですね。いや、もっとしそうだな。こいつよくいるんですけど、うん、モーターショーでも見たんですけどXSR150 あ125の、うん、カスタムカーですね、うん、はい、これあのオコピーに言うと同じ色にしてもらいますよそしてあのもうなんていうんですかね、本当にあの公園のベンチみたいなシートがついてるんですよこれ。硬さの話ね。硬いんです、はい、多分あの高度10ってやつですね。硬い硬さの10、中のウレタンがカチカチなやつですね、はい、うん、おオプション装着の新型の MT-09 なんですけど、うん、見てください、新しいパフォーマンスナンバーアルミになってますよ、はい、アルミボディで、かっこいいですね、はい、なんかもうだんだんとこう進化してますね。おすごいこれ、え、うん、ふかふかですね。肉球みたいですよ。最初からこれにしてくれって感じですね、はい、俺も欲しいな、これいいですね。結構これ見てください、ほらめちゃくちゃこれスチールのタンクじゃないですか、うん、ただ樹脂のタンクみたいな造形になってるんですよね。めちゃくちゃ角がこうエッジが立ってる、うん、これ板金ですからね。金属タンクですからこれで、すごいハンドル位置、うん、これ今回ちょっと下がってるんで、だからタンク上面下げなきゃいけないんですけど、切れかかアップしてるじゃないですか、うん、だからここハンドル切った時にここやっぱ当たるんですよね、うん、だからこんだけエッジが効いたペタンコのタンクにして、つうかかっこいいなこのタンク、ね、ごちゃごちゃ言ってる。そしてここあの音聞かせ穴も、うん、音響かせ聞かせ穴も2つついてますよ。まあ、人間の耳も2つありますから、これあれですね、セットものの、これも買わなきゃこれも買わなきゃで全部買わなきゃついてこないんですけど、バラ売りパーツではあるんですけど、ただこのハンドガードを昔つけてるとダサいものだったものがこれだけついてるとなんかイケてるものになるっていうのもなかなか時代ですね。ちょっとまたがってみましょうかね。なかなかの足つきですね。これセンタースタンドセンタースタンドじゃないなかなかの足つきですね。やっぱりちょっと高い感じになってますね。まあ車庫端に行きなんで安心してください。これ結構入れるんですよね。え、入れる、下ろしますよね。下ろしますよ、はい、やりましょう。あの乗っていただける感じに、つか上から見せたいな、これちょっと真上から見てください。これ
ここの絞り込みからここでこんなに角張った鉄タンク見たことないでしょ。確かに。でこれ幅がすごいじゃないですか、ここ、うん、これ絶対タンク容量だと思うんですよ。別に転んだ時ここ打ってくれっていうんじゃなくて、うん、タンク容量をこう下げてすごい下がったの分かります、これ、うん、前この辺にあったじゃないですか、タンクってなのを下げて広くしてこのイカみたいなものの尖りでこの新しい大画面ですね、うん、はい、これ正直コックピットからのこうビューっていうんですか、うん、めちゃくちゃかっこいいですよ、これ。すごいですね。はい。そしてハンドルスイッチ見てください、これすごいですね。この樹脂の材質がちょっと気になりますね、これ、うん、一見こう怪しい腐食しそうな感じに見えますけど、ただ実際そんなの考えてるでしょうから。あ、すごい。あ、コチコチしてますよ、2段階だから軽く押すと3回ぐらい多分点滅するんでしょうね。あらー、はい、かっこいい。さあ来ましたよ。これはあれですね、初志貫徹って書いてありますよ。ああ、ダークサイドオブジャパンですね。はい、すごいですね。いけてんな。ああ、これはあのこの世代なんですね、ナルハンさんは、うん、この真っ黒みたいなこのアクラのマフラーがついて、であのハンドル周りちょっと低めの、うん、低めの造形ですね、もうあのデザイン以外に相手ところでしょついてる意味はほとんどなさそうなカウル類ですね、はい、すごいですね。09進化させてきましたね。相当ですね、うん、なんかあの相当力入ってますね、うん、今回は。なので結構そのハンドル周りやっぱ平らでワイドなイメージですね、うん、昔あったあのラリーっていうなんか参考出品車みたいなやつ、うん、あの感じになってきてますよね。さあ XMAX新しいカラーが来てますね。オプション装着車かですね。ちょっとねついてますね、この辺とか、はい、これなんかあれですね、あ、メタリックなんですね。でもね、これあれですよね、コミュニケーションカラーってですね。コミュニケーションカラーブロンズっぽいやつ、青茶色っぽいやつ。これだってあの下のコミュニケーションカラーですよ。あ、下のコミュニケーションカラー、あの NMAX とのコミュニケーションを取ってるタイプのカラーこれだとコミュニケーションしまくりじゃないですか。そうですね、黒マホも、黒マホコミュニケーションまあそれ言っちゃったらおしまいですけどねこの昔ブーメランだったもの、うん、今あの W に変わっちゃいましたけど、うん、ブーメランだったものがですねのところをその色にするのがコミュニケーションのルールですから、はい、そこにあのコミュニケーションしてない T-MAX が置いてありますので、そうこんな感じで、ね、実写見ると分かんないですね。かっこいいですよね。実写全部かっこいいですね、うん、普通に色もそうです、はい。さあ東京モーターサイクルショー2024ですね、はい、ヤマハブースからお届けいたしました。皆様の胸に刺さるモデルはあったでしょうか、うん、個人的にはですね、ナナハン君が XSR900GP あたりのカラーで悶絶してましたね。あの色はすごいいいですね、岡村さんに伝えないと。岡村さんにそして私はですね、あの09のタンクの部品が良かったですね。そこばっか話しました、ね、はい、あそこに完全に虜になりましたということで、はい、ウォークマン出てる、ね、ウォークマンって初めてじゃない。最近なんかこう侵略してきてるんですかね、バイク業界に。すごいっすよね、はあ、レインウェアがメインなんですかね、うん、まあアパレルですよね、だからねメインは。はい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 、すごい、ん、背中が長いですね。本当だ、やっぱ独自の工夫してますね、うん、安いっすね安いっすね。しかもこれほらバイクの色に合わせてんじゃないですか、ほら。あ、本当だ、すげえ。バイクの色に合わせてるんですよ、これ。安いっす、賢いろいろありますね。ありますね、ヘルメットですね、シャットが出た。お、シャット、藤井さんがいますね。お話伺ってみますか。あ、こんにちは。どうもどうも、こんにちは。ようこそ、シャットのブースへようこそ。日本語が、日本語お上手ですね。この前はありがとうございました、藤井さん。だいぶいいのが撮れたので僕個人的にはもうぶち上がって感動しておりましたこれつかないですか。これはね、ここがね、ここがね、ちょっとあれでこれでそれでなんか面白いもんついてますね。もう鋭いですね、
目の付けどころがシャープですね。なんかどっかで聞いたよな。ちょっとそれは今パッと見、はい、結構コンパクトなというか、そうですね、あのスタイリッシュなボックスですね、はい、これね。今年新規リリースされたものなんですけれども、はいはいはい、すいません、はい、これなんですけれども、はい、まあ、あの SH38X というものなんですけど、はいはい、X というのがエクスパンダブルの意味なんで、はい、おエクスパンダブルが、まあ、もちろん拡張ができる商品ですね。でそれがあの、はい、どうやって拡張するかと言いますと、はい、押して、はいはいはい、ちょっとレバーを引っ張ってケースの中にこういった構造がありますね。あのダイナミックテンシグリティというコンセプトを使ってますけれども、はいはいはい、ちょっと説明しづらいんですけど、はいはいはい、中にはですね、はい、こういったケーブルがですね、ケーブルの構造がついてます。なんかケーブルっぽいのが確かに、はいはいはい、こういう構造ですね。あ、なるほど、こういう構造がついてて、はい、拡張するときにまずこのレバーを、はい、外してで両手で、はいはい、拡張ができます。伸びましたね。40% の拡張ができます。だいたい 70mm ぐらいですね、はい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 、が拡張できます。システムヘルメットが1個入りのサイズとなっております。はいはい、ヘルメット入るっていいですね。はい、はい、入ります。でもヘルメット入るやつって結構でかいから、確かに普段は縮んでた方がいいですよね。そうですよ、それもそうですけど、ずいぶんなんかこう堅牢な作りですね。そうなんですよ、かなりガチッとしてますねこれ。そうです。あ、お、これ後ろから見るとかなりこっち側はもう拡張されてる感じですね。あ、そうですね、はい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 、これだったら結構途中で荷物が予定外に増えちゃっても、はい、問題なく、そうです、なんとかなっちゃう感じですね。なんとかなるんです。そうです。はい、つか簡単なのがいいですね。そうです、パパッと縮みますねこれね。これ誰でもできるような、はい、あの機構となってますので、このネットなんですけど、はい、実はポケットですよ。すごい。例えば鍵とかスマホとかを入れたいときにですね、ここを使って、はい、あ、すごい、なるほど、結構工夫してます ですね。もうさすが慣れてますね。1日50回ぐらいありましたね。おー、なるほど。はい、はい、じゃあ、はい、ここはどんな感じか、ちょっと比較できました。あ、縮みましたね、かなりいいですね。ハンドル幅とどっこいぐらいまで下がるんですね。そうです、そうです。あ、そうすると結構いいですね。これアルミですか、これ表面。ここ表面アルミです。あ、これそうです、これはアルミで、あの本当のアルミです。はい、かけてますね。はい、まあその分やっぱりね、はい、あの値段も上がっちゃいましたけど、はい、でもそれはそれで好きな人が買っていただければと思ってますし、まあだからこのモデルですよね。そうでございます、はいはい、ちょっと高級感がある、そうです、あのモデルに似合うような、うん、商品になってるってことですよね。そうです。まあ、これもかっこいいですね、ちょっと薄べったくて。そうです、はい、これこれもですね、はい、あのエクスパンダブルのラインナップの一部の一つ の、はい、あの商品なんですけれども、はい、これもですね、はい、こういう風になってるじゃないですか、はいはいはい、拡張機構としては、まあ、こちらのレバーを使って、はい、夢が広がるんですよ。これちょっといいですね、これ閉めてもらっていいですか。はい、あ、そうです、よくある一番大きい箱ですね。はい、これ夢乗せれますし、はい、夢広げれるんですよね。これ意外とツーリング行く人分かると思うんですけど、はい、別にここ拡張しなくてもどっちでもよくないって思う人多いかもしれないですけど、はい、これいいですよ。あの風の当たりも変わるし、デザインもやっぱ違うし、これも確かにすごくいいんですけど、はい、これちょっとすごく気になる感じですね。はい、あのみんなもっと見てほしかったんですよ。これ実はですね、3、4年前からデビューしましてですね。これかっこいいですね。でこれもアルミですね。あのせっかくなんで、他に何かこうちょっとあります？はい。はい、ですね、はい。カーボン柄になってるんですね、これね。これはまああの、はいはいはい、カーボン調のパネルです、はい。ちょっとガチカーボンだったら面白い狙いになっちゃうので、まあそこはうまいこと。これは全く同じものですよね。はい、あの構造は全く同じです。はい、あくまでもそうパネルが変わってる状態ですね。はいはいはい、ちょっと上も見せてください、はい、これも実はあなってますね、はい、まあ、先ほどの、はい、先ほどのカーボン派の方にはこちら、はい、ここはリフレクターになってるんですかこれ。あ、そうでございます。あ、なるほど、ちょっとあの好みで選ぶ感じですね。そうでございます。あれがあります、あれです、我々が遊ばせてもらった、はい、あれです、はい、まあ、これだったらあの一番大きい、はい、あの10リットル台ぐらいのモデルなんで、まあ、これもワンタッチでカチャッと、アドベンチャー系に似合いそうですね、これね。そう、似合いますよ。結構入るんですよね、これね。まあ、あとは、はい、定番のボックスをこういう風に入れさせていただいて、全部重視、はいはい、重視ケースの、はい、そうですね、結構いろんな形あるんですね。そうですね、容量も違って全部現行のラインナップってことですね。そうです、かなり持ってますね。持ってますよ。でこちらだったら、はい、あのアルミケースの方のレーベルで、はいはいはい、テラというシリーズでして、はい、これはでも高いでしょ。まあ、そうですけど、アルミで 100% アルミで作られているから、これが、まあ、55リットルの、ね、あのピュアブラックといいまして、はい、全身なし地のブラックというスペシャル
あ、これアルミですか。これアルミですアルミ。おお。黒いから樹脂かと思ったんですけど、アルミですね。あの、ちっちゃい傷だったら撫でたら消えるんですよね。へえ。あ、そういうことですね。でアルマイト、アルマイトのアルミですね。アルマイトで塗装していく。はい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 、はい、で、これはちょっとシャドって基本的には、はい、あの、まあ、キーレスでガチャッと締められるんですけど、ちょっと、テラに関しては、はい、さらに堅牢さを出すために、はい、これはもう鍵が必要なものにはなってます。そういうことですね。あ、もう、あの、オープンクローズは必ず鍵でやるってことですね。あ、そうでございます。あ、なるほど。はいはいはい、はい。これだったら一番大きい55リットルなんで。おお。まあ、四角くて使いやすそうですね。はい。薄くですね、はい、アルミで作ってるものですから、スペースも広いんですよね、中。あ、本当だ。外と内寸がもう近い、はい、そうですですよね。これ持ち手になるんですよね、ここの部分。あ、そういうことですね。片手で、面白い。持ち歩けるようなステンチを。でも言うほど重くはないんですね。そうなんですよ、普通に。あの、今、バックレスがオプションであるんですけど、これをつけてて、はい、あの、この重さなんで、バックレスを外すと、もう少し軽くなります。サイドバッグとかもですね、展開してまして、これ TR40 って、はい、これを、まあ、こういうふうに。ベースはこれ樹脂なんですね、じゃあ。ベースは樹脂で。これが、PA6 プラス 30% のグラスファイバー。はい、ああ、そうなんですね。なので強度が高い。強度が高いですね。高いの樹脂ケースですね。そうでございます。これ、革自体、この構造だとやっぱり防水ですよね。そうです。ある程度防水して。これが、はい、この素材自体が防水、100% 防水ではないけど、はいはいはい、中には、ある程度、防水だけど、中にはですね、はい、あのインナー、あの、なんていうインナーバッグ。インナーバッグ。防水用のインナーバッグあるんで。はい、あー、なるほど。もう濡らしたくないものはそこに入れて何とかするっていう感じですね。まあ、あの、この辺なんかやっぱ重さはね、あの、横にパニアつけるよりも軽かったりするんで、やっぱ運動性能を求める人たちはこれもありですよね。そうです、はい、オフロードに使うときに、はい、まあ、あの、砂とかホコリとかですね、がここですね、あの、ピンシリンダーに入るわけなんですけれども、それを防止するためにはこういったキャップですね、をつけてますんですね。あ、なるほど。締めて結構気遣いがですね。ちなみにさっきの、はい、このアルミの方もですね、同様に、はい、このキャップがついてるのは、はい、これが経験上でよくあるパターンなので、砂が入ったりとか、はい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 、で開けなくなったりとか、まあ、いいですねこれね、装備として。そうなんです。なんか楽しいのあるんじゃないですか、はい、これ。あ、おお、開くんですねちゃんと、はい、これ何なんですか元々。これ、あの、キャンディーボックスなんですよ。あ、ということですね、実は、はい、あの、今回横浜戸塚様のために、これが入ってるんですか。これ、あ、これに入ってます、はい、やりましたね、なんかもらいましたよ、はい、すぐこういうちっちゃいのに騙されるんで私は、はい、あとですね、来ていただいた方にですね、はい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 、実はプレゼント、はい、あのノベルティをね、ご用意しておりまして、はい、SNS でシェアいただくか、はい、あの、はい、シャドジャパン、はい、日本のインスタグラムアカウントの方をフォローいただいた方、どちらかの操作をされた方にこのトートバッグと、あとカタログ等をプレゼントしてます、はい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 、あ、そうなんですね、はい、それでですね、あの、今回ご紹介させていただいた SH38X のサイドケースなんですけど、はいはい、この会場に来ていただいて QR スキャンいただいてアンケートをお答えいただいた方、はい、まあ、そのまま展示品になっちゃうんですけど、ダメですよ、ここからは見させませんよ、ほらはい、あの、抽選で1名様に後日お届けする形でプレゼント、はい、あれがすごいですね、トレーサーについてるあれがあなたの手に届くかもしれないという。でも気をつけてくださいね、今日もあれでしたけど結構混んでますからね、皆さん早い段階で、はいはい、押さえていただければ、はい、島田さんありがとうございました、はい、いえいえ、とんでもないです。ということですね、はい、裏にですね、はい、ティムソンブースがあるんですよ、ちょっと一緒に来ていただけますか、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします。よろしくお願いします。カスタムジャパンのティムソンです。よろしくお願いします。今来場していただいてシェアしていただくと、このステッカーをプレゼントしておりますのでぜひご来場して、シェアしていただければと思います。よろしくお願いします。これちょっとせっかくなんでブース見せていただきたいんですけど、はい、お願いいたします。今日の、あの、目玉はやっぱあれですか、あそこに飾ってある。あれですね、TS750、はい、っていう新しいパターンになってるんですけども、はい、この素材、はい、あとパターン、はい、いろいろちょっと新しくしておりまして、はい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 、まずパターンがですね、このちょっと、まあ、細長くしていることによって排水性、はい、珍しいですよねこれ。結構そうですね、まあ、排水性と、はい、設置面積を広く取ることによって、はい、なんですか、乗り心地だったりとか、はいはいはい、安定性っていうのを向上させるためにこういったパターンになってます、はい、これパッと見すごい、はい、ロードっぽいパターンじゃないですか。結構こう、はい、ネガティブ比が低いというか、はい、スポーティーに見えるんですけど、これ確かバイアスなんですね。これバイアスなんですよね。そうですよね、はい、そこ結構珍しい
ですね。そうですね、まあ、バイアスではあるんですけれども、はいはい、まあ、いろんなタイヤに履くために、はい、いろんなパターンのところも考えたりとか、はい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 、あとはグリップ性のところを考えたりとかっていったところがありますね。そのグリップ力とか耐久性を上げるために、はいはい、まあ、ティムソンって言われると、はい、まあ、メイドイン中国、はい、チャイナなんですけども、はい、まあ、素材のところ、はいはいはい、このあたりは、はい、まあ、ここだけの話、はい、まあ、日本の素材を使ってるとか、はい、めっちゃなんかカメラに映ってここだけの話になるんですか。大丈夫ですか。秘密は大丈夫かと思います。じゃ あ, 素材は日本製なんですか。そうですね、日本だったりドイツだったり、はいはい、といったところ、まあ、作ってる場所が中国なだけであって、まあ、中身とかのところは日本だったりとか、はい、ヨーロッパ産といったところになるので、はいはいはい、グローバルブランドっていう形で、まあ、捉えていただけたら。結構立派なブースですもんね。そうなんですよね、これ結構力を入れてます。そうですよね。これちなみにどの辺の車種が一番そのおすすめというか、まあ、ミドルクラスですかね。はいはいはい、これとかそうですよね。そうですね、はい、これは400ですよね、はいはいはい、で今年その250あたりのサイズとかも夏とか秋ぐらいに向けてちょっと発売予定にしてます、はいはいはい、あ、なるほど。大体その価格帯の雰囲気としては実勢価格でどの辺のものになりそうなんですかね。まあ、いろんなバイクショップ様がいるのではっきりとは言えないですけども、はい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 、まあ、国内メーカーさん、はい、国内の有名メーカーさんを比べると、まあ、はい、2割から3割強お安く提供はできているのかなというふうに思います、はいはいはい、そういうことですね。これちなみにこの辺なんか結構パターンとしてはスポーティーじゃないですか、はい、これランニング的にはどれぐらいの、要はライフ的なものっていうのは、はい、どっちかというとそのスポーツ性を優先したものなのか、もしくはちょっとこう、長持ち、はい、とかそういうところも、考慮されているものなのか。そうですね、はい、大体、まあ、一般的に1万キロ持つという形だと思うんですけども、はい、リアタイヤでですね、はい、はいはいはい、でティムソンに関しては、はい、倍の2万キロ持ちますよという形を言っています。これそのなんかなんでそんなに持つんですかね。やはりそのコンパウンドのところだったりとか、はい、SSBI というまあタイヤに使う素材があるんですけども、はいはい、四輪メーカーさんが使っている素材を、はい、まあ、日本のバイクメーカーさんはそんな使わないんですけども、ティムソンといったところはそういった四輪が使うような高級な素材を、まあ、バイク用に使っている。なのでまあロングライフなのを可能にしているって形なんです。そういうことですね。じゃあ結構やっぱりそのこういう今ここに飾ってあるようなスポーツバイクに履けて、はい、デザイン的にもやっぱりそういうちょっとかっこいいパターンになっていて、ね、はい、かつロングライフというところがまあ売り。そうですね、で若干安いよっていうところもある。そうですね、あ、なるほど、まあ、まだまだネ、はい、ームのところのバリューがないので、そういった素材のところを追求して、はい、でロングライフ で、はい、でグリップ力があって、はい、で、まあ、お値段が安い、なるほど、ところで、まあ、どんどんちょっとこう拡散していったらいいかなという感じですね、はい、他にちょっと何かありますか、こう目立つものというか。まあ、今ですね、はい、まあ、このティムソンというとスクーターのところが結構、まあ、イメージが強い方が多いと思うんですけども、はい、やはりこういった、まあ、今後アメリカンクルーザーシリーズとか、アドベンチャーシリーズとか、ね、そういったところも今後どんどん展開していきたいなというふうに思っています。パターンもやっぱそういう感じになってますもんね。そうですね、あ、まあ、日本のまあ D 社さんのまあパターンに近いような形で、まあ、このパターンやったらいけるよねっていうのもいろんな店舗さんに聞きながら、まあ、ちょっとパターンの方を作っていってる形です、はい、結構もう本当にこれからの、そうですね、はい、売り出していくようなイメージのブランドってことですよね。まあ、2024にまあいろんなこうクルーザーシリーズとかアドベンチャーシリーズ、はいはい、このあたりのラインナップがどんどん増えていくかな、はい、これから今年からってことですよね。そうですね、なるほど、注目ですね。そうですね、で今までこう、はい、店舗さんとかユーザーさんに、はい、いろいろお声いただいてたのが、はい、まあ、日本の純正装着ってラジアルが結構増えてきてると思うんですけども、はい、でまだバイアスしかないんですね、はい、ただそこは、まあ、ティムソンもメーカーもいろんな声を聞いてどんどん開発をしているので、はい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 、来年末か再来年ぐらいにはラジアルが出るかも、はい、お、そういうことですね、はい、今それに向けて絶賛テストを開催してますので、はい、楽しみですね、はい、楽しみかと思いますのでぜひお待ちいただけたらと思います。わ、はい、かりました、はい、ありがとうございました、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。